まあこう見えましてもね、僕本読むのがめちゃめちゃ好きなんですよ。とっても好きですね。大好きです。もうめちゃくちゃ好き。この世で何が一番好きって聞かれたら間違いなくこう答える、ワンオクロ。ということでね、今日はね、僕がどうしてもおすすめしたい一冊の本をね、紹介してね、まあ終わろうと思います。ということでね、今回紹介する本こちらになります。ルビンの壺が割れた。まあ、まずこの表紙見てほしいんですけど、何に見えますかね。これね、割れた壺に見えるっていう人もいれば、まあ男女が、まあ向き合ってるように見えるっていう人もいるんですね。で、この本、まさにそういう本で、立場が変わると、全く見えるストーリーが変わってくるっていう本なんですよ。これね、本苦手な人でも、2、3時間あれば多分読み切れちゃうぐらいの本になってると思います。すごい読みやすい本だと思います。読書をしていきたいと思います。本読むのね、僕大好きなんですけど、まあ、年間大体、まあ、100冊は最低でも読むぐらい本が大好きなんですけれども、まあ、夏休み結構忙しくて本をこうまとめて読む時間がなかったので、今回はね、読書をしていきたいと思います。僕の本の読み方は、まあ、特殊というか自分なりの読み方があって、簡単に言うと結構飛ばし読みするんですよ。自分が本を書いたことがある身としてはちょっと悔しいんですけど、全部ちゃんと読まないっていうのが僕なりの本の読み方で、あんま全部ちゃんと読もうとすると疲れちゃうんで、ペースで言うと本当にこれぐらいな感じで読みます。あ、これいいなっていう文があったところに折り線を入れておいて、まあ後で2周目するときにじっくりそのページを読むとか、そういう感じですね。だからなんか言ったら宝箱みたいなとこから自分にとっての宝を探すみたいな、あ、ここいいな、この文自分のためになるなっていう文を探しておいて、その宝を後でこう磨いて誇りを取っていくみたいな、そんな感じの読み方です。で、いいなと思ったのを最終的にこの僕がいつも持ってるメモ帳に書き写して、なんか普通に活かしていくと、そういう感じの読書スタイルですね。これ300ページぐらいあるんですけど、300ページあったら1時間半ぐらいかかるかな。どれぐらいちゃんと読むかにもよるんですけど、まあ、これぐらいだったら大体1時間半ぐらいあれば、とりあえずいつも通りの感じで読書していきたいと思います。今回読むのはユダヤ賢者の知恵ということでね、僕はね、こういうなんか昔の人が考えてたこととか人生のライフハック的なのが詰まってる本が好きなので、自分に活かせるわけじゃないですか。まあ、なんかユダヤ人って結構そういう商売とかの時にね、必ず出てくるんですけれども、賢いということでね、知識をここから盗んでいきたいと思います。じゃあ行きます。初っ端からめちゃくちゃ面白いですね。そのコロナ禍で日本のどういう悪い部分が浮き彫りになったかっていうのが書いてあるんですけど、新しい観点というか自分は考えてもみなかったことがね、書いてあるので勉強になりますね。これが楽しくてしょうがないんですよ。どっか山かなんかにこもってね、もう本ブワーって持ってってね、一日中本読みたいなって思うぐらい本好きなんですよね。なんか新しいことを知るのが好きなんですよ。なんかこうドーパミンが出るというか、頭から出てくるんですけど、結構皮肉が効いてますね。まあ、やっぱそのユーモアがちょっとずつでも入ってると本って読みやすいなと思ってて、それは今までね、何冊も本読んできて思ったことなんで、まあ、ちょっと聖域に生かした部分っていうのはあるんですけど、ということですね、現在約100ページ読んだんですけれども、だいたい100ページにかかる時間が、まあ、30分ぐらいでしょうと。普段ね、こう、まあ、メモとかしながらやったら結構時間くるんですけど、今日はあんまりメモしないでこんな感じで、まあ折り目だけつけてったんで、割と自分のペース読めてるのかなと思うんですけど、まあ、普段僕本を読むときに必ずタイマーをセットするんですよ。この本だったら大体これぐらいで読もうみたいな感じで、本にいつもね、制限をつけてるんですよ。せっかくなんで、まあ、ちょっと本が苦手な人のために本を読むコツを伝授したいんですけれども、ちゃんと読まない本はまずは目次から見ます。例えば今こういう風に目次のページがあるんですけど、この中で自分が興味のあるとこだけを選んで、で、まあ最初にピックアップするんですよ。じゃあ例えば2章と4章が興味あるなと思うから、2章と4章だけ読もうっていう風に考えるんですよ。って考えると、本を読もうとした時に苦手な人ってやっぱ全部読まなきゃいけないっていうイメージがあると思うんですけど、意外と本読むの好きな人ってこの本の一部分しか読んでない人とか結構いて、例えばこれとか1700円なんですけど、1700円で僕からしたら新しいことを、まあ、例えば3個知れただけでもめちゃくちゃ得なわけですよ。例えばこの本からは自分のこれからの生活に生かせることを一つでも勉強しようと思って、読書に対するハードルを下げてこう取り組むととてもいいんじゃないかなと思います。ユダヤの賢者の知恵、読破しました。もう集中力を切らさずね、300ページ読み切りましたと。総括すると、もう本当にとてもとても面白い本でした。今日はちょっと2冊読みたいので、これですね、 Stop Doing That Shit っていう本なんですけど、
これはなんで買ったんだろう。とりあえず僕なんかタイトルとか表紙とか見て面白そうな本をいつも買ってくるんですけど、思い込みを捨ててっていうキャッチコピーに惹かれたのかな、まあ、結構自分の中で思い込んでることって無意識であると思うんですけど、まあそれをなんか捨てるの手伝ってくれそうなんでこれを買いましたと。 Stop doing that shit 読み切りましたということですね。結構というか無意識に訴えてくる本というか、思い込みっていうものに対してすごい詳しく書かれてる本で、新鮮というか新しい気持ちになりました。あ、こういう考え方もできるなというか、思考のリフレッシュになる一冊でした。今からね軽く本を読んで、まあ、そこからちょっとサウナの方に入っていきたいと思います。まあちょっと難しそうなんですけど、まあ、僕は本読むときになんか例えば構造的なことを理解してるとすごい物事の本質をつく力が得られるなっていうふうに思ってるので、こういう構造的なものに触れてる本を僕は読むことが結構多いので、まあ今日はねこちらの本を読んでいきたいと思います。で、僕の本の読み方なんですけど、基本的になんか一行一行ちゃんと読まないんですよね。一行一行読むと本を読むの時間かかってしまうので、自分が気になるトピックをまず探していくと、そういう感じなんですけど、まあ例えば、まあ、第一章でまず貿易の話が出てきてるんですけど、で、まあ、貿易の話に付随してやっぱ交渉っていうものが出てくるわけじゃないですか。その交渉に関してこれなんか自分の勉強になりそうだなっていうページに線を追っとくんですよね。で、線を追っといて後でこのページを詳しく読むみたいな。だから1回目読むときは宝探しみたいな、これ自分にとってためになるなみたいな部分を探していくっていう感じですね。僕も1回本を書いたことがあってすごい思うことがあるんですけど、やっぱ書く側としては必死に1文字1文字1行1行に誠心誠意かけてこう書いてるんですけど、やっぱその人にとってためになる情報ためにならない情報っていうのがあって、そういうのを全部読もうとか全部取り入れようとかしちゃうと結局身にならないっていうのが落とし穴で、それを回避する方法としてやっぱ本から一つでもなんか盗めばいいやっていうマインドで言うとすごい楽で、本嫌いな人たくさんいると思うんですけど、なんか一冊本読んで一個新しいことをゲットできたらそれで儲けもんだなっていうふうに僕は思うんですよ。まあ、だって本を読むのってライフハックじゃないですか。まあ、その人が長い間生きて経験してきたことを、まあ、1200円1300円でもらえるわけじゃないですか。だってその人が十何年間かけて導き出した正解を1000円とかで買えるんですよ。僕はこんなに安い買い物はないなと思いますよ。だって単純に近道すぎるんですよね。自分の人生では知り得ない情報だったりとか知り得ない経験とかをしてきてる人の言葉を読めるわけじゃないですか。それがやっぱ読書をするっていうことだと僕は思うので、まあ一個でも盗めればいいっていう感覚でね本を読むと本も苦手な人もハードルが下がるんじゃないかなと思います。じゃあちょっと読み進めていきます。はい、ということで本読み終わりました。まあ、この本がねどんな本だったのかっていうのをね皆さんが興味を持ってるんでね、まあ、軽くお話ししようかなっていうふうに思うんですけど、経営リーダーのための社会システム論って書いてある通り世の中の構造だったりが書いてある本になってるんですね。まあ、これからどういう内容を汲み取っていくかっていうところなんですけど、まあ、やっぱり、まあ、これはとても大きな構造が書いてあります。まあ、僕たちのその、まあ、コミュニティ的な話で言うと、まあ、大きくくるとやっぱ学校だったり、会社だったりあると思うんですけど、例えば学校の中でもクラス分けがあって、そのクラスの中でも仲良しがあったり、そのクラスの中でグループワークがあったりとかするわけじゃないですか。まあ、僕たちはねそのちっちゃいコミュニティに属してるわけなんですけれども、この本ではやっぱその大きな枠組みの中で、まあ、国がどういう風に外交とかをしてるかっていうのをすごい詳しく書いてあって、ただのね外交でバーって書き連ねるだけだったら多分教科書でいいんですよ。でもこの本はその構造からどんな貧困が生まれてどういう世の中のその社会構造が変化したのかっていうのがすごい丁寧に書かれてるわけですね。こっからなんですよ読書っていうのは。まあ、例えば国と国の貿易等がねすごい不利な状況の国はもう破綻してしまうという A がいて B がいて C がいます。何を考えるかっていうのが重要で、例えば今のこの構造なるほどね、マルクスねとその間にブローカー仲介の人がいて物差しは経済ね、どうすればこの状況を回避で自分の人生っていくら難しい自分の人生にしょうがない、自分にあれができるか、まあ、何が言いたいかっていうと、まあ、サウナに入りに行きたいと思います。